柔らかい月の下で。こんばんは、ムームーンのゆかです。こんばんは、ムームーンのまさきです。ムームーンの柔らかい月の下で、今夜もよろしくお願いします。お願いします。はい。はい。まもなく、ニューアルバム It's Our Time リリースが来週に迫ってまいりました、はい、あ、もうね、早いね早いね、まあ、あの待ち遠しくてまだかまだかと思ったんですけど、うんうん、来週となるとね、それはそれで待ち遠しく思ってくれてるみんなもたくさんいるんじゃないですかね。待っててくれてますかね。待っててくれてると嬉しいんですけど ね、 ね、今はあのリリースに向けてのこうなんていうんですか、キャンペーンというかプロモーションというか、はい、こう CD だったりこう曲についてお話しさせていただく機会は多いんですけど、ね、ラジオとかもそうですし、いろいろ、あ、オンパチプラスにもね出演させていただいて、ね、BFM、はい、出させていただきました、はい、サナさんがいつも以上にスパークしていてでも3年ぶりだったけど、あ、全然変わらなかったですね。そうですね、嬉しかったです、ね、そうやってね、そのアルバムこうリリースするタイミングじゃないと会えない人っていうのもやっぱたくさんいるから、だからまたお会いできましたねって言って、今回も聞きましたよって言ってくださって、好きですってこう思いを伝えてくださったりすると、すごくなんか励まされるというか元気をもらうというか、そうやってなんか帰っていくことが多いですよね、私たちは。そう、本当に元気もね、いろんな、またいろんな人にお会いできて嬉しいですね。はい、リリースができると。それじゃあ新しい曲聴いてもらえますか。何それ。分かんない、なんかって気持ちに。ムームーンが8月12日にリリースしますニューアルバム It's Our Time の中から新曲、今日はコクーン。お送りした曲はムームーンが8月12日にリリースしますニューアルバム It's Our Time の中からコクーンでした。コクーン、まああれですよね、今まで作ってきた曲の中でもちょっとこうその枠をボンって超えて、もうちょっとあの新しいところにガッて手を広げたあの作品になってるんですけど。そうですね、でもその、ムームーンっぽさみたいなものはすごいそこに残ってるよね。まあゆかちゃんの声が入るとムームーンっぽいですよね。あ、そこ、それもあるよね。うん、うん、でもそんななんかすごい作り方が、まあスタートがちょっと違ったけども、あとあんまりギターが入ってないという、うんうんうん、結構ハードな音ですよね。そうですね、うん、サウンド的にはだからこう衝撃的に違うと思う人もいるかもしれないけど、なんか割とそこに流れてる原動力みたいなものは変わらないから、そうですね、なんかなんかあんまり違うことやってやろうっていう感じで作ったわけではない。そう、そんな意気込んだわけじゃないですよ。そうなんだよね、ちょっとね。でも自然とこういうものがポコンって出てきたことが、私はすごく今ムームーンをやってて発見だったし、ね、突然であの変異的に出てきたというか、うん、面白いですね。実験繰り返してやっとできたなっていう思いがこもってる曲ですね。でも生楽器をこうあの加工してこの音になってるという、うん、最初のずっと鳴ってるテーマのことはストリングスの音なんですけど、うん、いろいろねいじってるうちにこれはかっこいいかもしれないってなってね、うん、できた曲ですけども、はいはい、BFM からムームーンがお届けしています。柔らかい月の下 で今週来週は It's Our Time というニューアルバムについていろいろお話をしたいと思っています。はい、今回はこの It's Our Time というタイトル、私たちの楽しい時間がやってきたっていう、うん、こういうことがテーマになってるんですけど、そうですね、どういうことかっていうと、曲を作ることも、まあ、一番原動力になってるところですよね。そこにおお来た来た来たっていうそのドキドキ感みたいなものは常にあって、それをより もっとあの聞いてくれる人にダイレクトに伝わってほしいなっていう思いもあったので、なのでがっちり作り込んだ CD の音っていう
なんかそういうすごい完成形っていうものを目指して今まで作ってきたけど、どちらかというとその手前にある曲が生まれるまでの実験段階のその過程を大事にしてるというか、うんうん、もっともっと掘って掘って新しいことってないのかなっていうことを探っている時間がすごい長かったような気がして、うん、でもちろんたくさん曲はできたけど、その中でも今の自分たちに一番合ってるものは何なんだろうっていうのをすごく考える時間もあったし、だ、ね、からすごいそういう過程で作れてよかったなって思ってるんですけど、うん、はい、そういうアルバムですね、うん、まあ、自分たちのその楽しむ時間だっていうテーマなんですけど、うん、やっぱりツアーで前回のお二人様ツアーで今年の春のこのあのIt's Our Timeも今流れてますけど、はい、うん、演奏してきて本当にこう自分たちのこうもうみんなも含めて、うん、私たちの時間だよっていう感じがすごくして、うんうん、やってると楽しいしね、なんか、うん、なんかそれでこう緩いというか、今回すごいいいものができるなっていうアルバム全体が、うんうん、確信が押したりとか、ね、できたりとかね、そういうだからこうライブに来てくれた皆さんのこうパワーで、うん、またアルバムがさらに良くなったというか、ね、その反応をこう、うん、直に感じられたんで、感じたよね、それでまたいろいろ曲もね、アレンジとかも変えられたり、うん、歌詞も変えたりとかね、そういうこともできたりして、うんうん、あの作ってできたものを聴いてもらうっていう流れが多かった中で、その途中段階の半熟みたいな状態でさ、そうですね、聴いてもらって、うん、ライブでそれで試行錯誤するっていうのって、うん、今までやったことがないから、そうね、海外行った時からそうですもんね、今年はアメリカに行った時からね、そうそうそう、まあでもなんか試してるというよりはその時点ですごいいいものができたから聴いてほしいし、うん、これでどうかなと思ってこう演奏してるんですけど、さらにこうね、この曲にその可能性があるのかみたいなことはすごい、うん、でもね、分かったよね、早く聴いてほしかったんですよね、うん、新しい曲を、うん、だからそれができてよかったですね今回は、はい、うん、ね、曲を聴いてくれた感想が届いてるんですけれども、結構いっぱい書いてくれて皆さんありがとうございます。たくさんいただきまして、はい、全部読みましたけど、ちょっとだけ紹介できるかな、ね、お願いします。ラジオネームフルムーンおじさん、この曲を聴いてくれた時 の, あのこの曲はこういうシチュエーションに合うなっていうのをツイートしてくれてるんですけど、It's Our Timeを聴きながらだと電車までの階段を少しだけ早く上がれる気がする、うん、そのツイートね、あの見てるよ、It's our time を聞きながらの帰りの電車、 It's our time now のところでつり革を持つ手をちょっとだけ上げてなんかいいね、このさ、なんか It's our time now って言った時に、うん、みんなが撮るなんかアクションみたいなのを知りたいね、日常の中で。私もあのよく走りながら音楽聴くんですけど、この間コクーンを聴きながら走ってたの、はいはい、でそしたらいつも走るスピードよりも本当に速い速度で走ることができたの。お、なんかやっぱ曲ってすごいなみたいな、頭からめっちゃドーパミン出ててアドレナリン出てて多分すごい速く走れるんだなと思った。あ、そういうのあると思うんですよ ね, ね、なんか、うん、なんか音楽で高まってやってしまったみんなのちょっとイヤホンしてる、うん、ちょっと恥ずかしかった、そう、爆音で聞いててやっちゃった面白い動きとか教えてほしいですね乗っちゃって うっかりジャンプしてしまったとか、うっかり走り出してしまったでもいいし、走り出す瞬間とか良くないですか。いい ね, ね、そういうなんかパワーの源がありますよね、うん、音楽には。あるある、衝動に駆られるっていうんですか。あるね、そういうの知りたいな。釣り革を上に上げてもあんまり上がんないと思うんですよね。私もだってさ、上げてもさ、ツンってなる、ね、はい、他にもねたくさんあのメールいただいてますけれども、ありがとうございます。ということで、ムームーンの It's Our Time、 8月12日リリースです。タワーレコード HMV、 ツタヤレコードで予約、購入してくれた方には先着でムームーンのオリジナルピック、これはムームーンの2人のイラストがついているものなんですが、そして新生堂ワンダーグーではオリジナル紙センスをプレゼントします。はい、音符どっちもこのIt's Our Timeのジャケットのマルゲリータさんが描いてくれたイラストが最高に効いてるので。そうですね、ピックもね、はい、可愛かったしね、はい、この間その CD がプレスされる様子を、工場に行って
見学してきたんですよね。そうなんです、そうなんです。でこの間のフルムーンライブでその様子を流したんですけれども、はい、YouTube にもうアーカイブが上がってるので、はい、フルムーンライブ、ジュライ、ジュライパート2みたいなタイトルでありますので、はい、ぜひ見てください。2回満月がありましたからね、はい、あとは DVD とブルーレイには It's Our Time のミュージックビデオに加え3カ国8カ所2人だけで回った春のツアームームーンフルムーンライブツアー2015スプリングお二人様の東京公演赤坂ブリッジの映像も収録しております。これね多分遠くから見ているとわからない手元の様子とか、うんうん、あの何を知ってたんだろう。そうですね、スリーズの上でっていうのが2人でやってたことがね全部わかるように、はいね、手元の映像もありますんで、はい、ぜひ見てください、はい、これはお得です。ということでお楽しみにしていただけると嬉しいです、はい、もう一曲今日は、はい、大盤振る舞いでですね。何さ、大盤振る舞いですか。大盤振る舞いって表現間違ってるか。大放出。大放出。大放出だったっけ。大放出合ってます。オッケーオッケー。新しい曲もう一曲聴いてもらいましょう。はい。それではニューアルバム It's Our Time の中からムームーンでファイトバック。お送りした曲はムームーンが。来週8月12日にリリースしますニューアルバム It's Our Time からファイトバックという曲でした。この曲はファイトバックっていうのはやり返すっていう意味でつけてるんですけれども、うん、まあなんて言うんだろう、ちょっとなめんなよみたいなところを出してみたんですけど、わかんないけどこう曲作ってる時にすごく悶々とした気持ちがあって、うん、でなんかこうちょっと破壊衝動じゃないですけど、うん、ね駆られる時とかもあって、だからこの曲のかけらができた時は、うん、なんかどうなるか分かんなかったんですけど、曲に可能性があるかどうかも。でもちょっとこう うつうつとしたところがありつつも、なんか掴もうとしてる明るいものっていうのは確かに目の前にあって、でもそれにどうやってリーチしたらいいかわからないもどかしさと、あとなんかだけどこう確実に燃えている情熱みたいなものがあって、うん、でもこう、うん、気持ちいい曲だったりとか柔らかい曲作るのも大好きだけど、そういう若干の破壊衝動みたいなものもムームーンのいいところだと思うので、そうですね、そういうところ出したいなと思って作っていたんだけど、ね、だからでもすごい熱くなるというよりはひんやりと、結構この曲もひんやりとしてますね。ひんやりと熱いのが多分私たちはすごく好きですね。好きなんですね。そういう、うん、でもこうふつふつ湧き上がってくるみたいな。そうそうそう、アイムスカーレットとかもそうだけど、そうだね、そういうのがあるね、うん、そういうなんかやり返すぞなめんなよっていうなんか曲です。ですよこれ、はい、あね、僕もずっと声がね一緒に歌ってる入ってるんでね、そうそうそう、ユニゾンだよね、もうオクターブでずっと歌ってますけど、はい、なかなかうまくいかなくて今まで、こういうことって結構試したんですけど、でも結構曲それで作ったけどなかなかうまくいかなくて、うん、なんかいなたい感じになっちゃって、そうね、この感じやっとうまくできたなと思って、うん、そうだからライブでやるの楽しみだよね、私一緒に結成10年目にして、うん、立ち上がる立ち上がるまさき。まさき。ムームーンの柔らかい月の下で。ベイ FM からムームーンがお届けしてきました417回目の柔らかい月の下で。エンディングの時間です。はい、今夜のエンディングはニューアルバム It's Our Time の中から BF。BF ベストフレンド。ベストフレンド。はい、BF を聴きながらお知らせです。はい、このアルバムをね引き連れてツアーを回ります。It's Our Time ツアー。でございますよ。9月28日、中秋の名月の夜、東京中野サンプラザを皮切りに福岡、広島、北海道、神奈川、愛知、宮城、兵庫、京都、大阪、全国10カ所をバンド編成で回ります。はい、はい、この間ねフラッと大阪に行ってきたんですけど、思い立ってたこ焼き食べたい、お好み焼き食べたい、音楽聴きたいと思って、その行動力にはたまげるよ僕は。で次自分たち大阪のジャニスでやるじゃないですか、はいはい、なのでジャニスに行ってきて、ジャニスの
店長さんと話して、もうすぐツアーだね、11月待ってるねなんていう話をしたんですけど、はい、してきましたよ、はい、高まるツアーへの思い、頑張りましょう。頑張ります。はい、詳しくはムームーンのオフィシャルホームページをチェックしてください。はい、そしてやあつきでは番組をお聞きのあなたからのメールをお待ちしています。ムームーンへの質問、相談、メッセージ、曲の感想、リクエストなど何でも OK です。はい、メールアドレスはすべて小文字で moon@bayfm.co.jp です。はい、ムームーンの柔らかい月の下で今夜はここまで。お相手はムームーンのゆかとまさきでした。暑い時こそ激辛カレー。これはココイチで言うと2から結構。はい、じゃあゆかさんからどうぞ。ただいま、ムームーンのゆかです。おかえり、ムームーンのまさきです。ここからはインターネット放送だけのおまけ、その名も月の裏側 Z。 今回も本編で尺が足りなかったことをお届けしたいと思います。はい、が今日はいつもと音が違いますね。そうですね。はい、なんか電車が走ってますね。タタンタタン、すごい、タタンタタン、タタンタタン、よく聞こえるね。うん、これ今ね iPhone で撮ってるので、うん、iPhone のマイクなので、ちょっとサーって音がしてるかもしれないんですけど、ね、はい、いつもと違う、スタジオの外で撮ってます。まーす、はい、地上により。はい、この画面綺麗ですね。マサキさんすごいですね。マサキ君今何使ってるんだっけ？6 プラスだっけ？ええ。すごい画面、すごいことになってるね。すごいよ。すごいよ。いや、多分見慣れてるんだと思うんだけど、初めて見た人はうえってなる。割れちゃったんですか？そうなんですよね。また割れちゃって。うん、直すの。今年3回目でしたっけ？10回目でしたっけ？3回目かな。いや、今年2回目じゃない？だってさ、あれじゃない、押すとカチカチになる。大丈夫、回ってます。こっちも回ってますもんね。回ってます、多分。大丈夫ですね、多分ね。寝たままさ、電話なんかしてるじゃない。そしたら、こう割れてるところから破片がさ、落ちてくるかもしれないじゃん。大丈夫大丈夫、梱包用、もうテープで留めてあるから。留めてあるとは言ってるけどさ、でも使えないことはないんだ。完璧に使えてるから。反応悪くなんない？反応はまあまあですよ。うん、そんなことよりも。そんなことよりも何？あ、そんなことよりもあれですよ。お便りが届いておりましてですね。はい、お悩み、お悩みというか、ちょっとどうしたらいいかなって迷ってるメールが来ているので、せっかくなので読みたいと思いますよ。サナさん、ゆかさん、まさきさん、こんばんは。こんばんは。やわつきいつも楽しみに聞いています。今日はお二人に相談があります。実は2年前には別れた元彼のことを未だに忘れられません。何度も何度も忘れようとしたり、時間が解決してくれるんだと自分に言い聞かせても毎日彼のことを考えてしまっている自分がいます。新しい恋に進もうと別の男性と食事に行ったり、連絡先や SNS のつながりをこちらから断ったりしてもやっぱりダメでした。彼のことを忘れようとしてバサッと言ったけど、気持ちは残っている。もしかして彼にはもう新しい彼女がいて幸せなのかな、私のことなんて忘れてしまったのかな、なんて思ってしまって毎日辛いです。どうやったら前に進めるのでしょうか。ゆかさんは以前失恋の経験があるとおっしゃっていましたが、どうやって乗り越えましたか。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。そうですよね、2年前にっていうことは相当引きずってるね。でも安心して、私は多分5年ぐらい引きずったことがあるから先長いなと思われるかもしれないけど、まあやっぱりそれだけ本気で好きだったっていうことだから、だからなんか簡単に忘れられて次に行ける恋愛をするよりも、多分本当に大好きになって濃くて自分の中にいつまでも残ってるっていう恋愛をなんかしている方がなんかとてもとても温かい感じがするし、大丈夫です。ここに5年の、もしかしたらヤワツキリスナーの中には10年っていう人もいるかもしれないしね。うん、あんまり心細く思わないで、彼が好きなら好きだって思い続けてるのも私はいいと思うし、きっとその彼を超える人が出てくるからね、きっと、超えてくるから。
超えてくる、殻を破って突き抜けてくるからさなちゃんの元に向かって、なのでそんなに心配もしなくていいと思いますよ。そうですね、うん、23歳ですね、若いしね、若いってことはいいですね、23歳、うん、はい、若いっていいよね、うんうん、ちなみに何年ぐらい引きずったことあります、一番長いのって引きずる、でもさ、こういうのって何年っていうよりも、うん、だって俺だってさ、ずっと引きずってるものもやっぱりあるじゃない、うん、心の中にずっと残るよね、だってそれは、ね、消えないよね、消えないですよ、うん、でもその後に、ね、また違う、全然違うことが起きたりね、うん、全然違うタイプの恋愛があったりとかさ、うん、そうですか、うん、きっとまだまだいろんなことが起きますよ、うん、そうだと思います、うん、夢中になることもあると思いますよ、ますよ、ということで、はい、ちょっとお兄さんお姉さんからのアドバイスでしたということで、今日は真面目だな、来週はカオスにお届けしましょう、私は早くまさきくんの携帯の画面がバリバリじゃなくなる日を夢見て、うんうん、いつも横目でチラチラ心配しながら見てますけどね。インターネット放送だけの負け、月の裏側 Z でした。お相手はムームーンのゆかとまさきでした。はい。